やばい。ああ、変わる変わる。すげえ。すごい。え、すごい。これ押さなきゃ。全然このなんでかな。なんでかな。微妙にこれわからんな。色が変わっとるのがちょっと。このが一番わかりやすい。そうだよね。カメラを通すより実際に見る方が。下の方に底の方になんかピンクが溜まっとる感じね。あ、でもなんか記憶がすんでる。これ、なんか普通の焚き火台の大きさで1個から3個入れるとかって書いてあるけど。あるでしょ。やっぱスローがいいね。緊張がワン。緊張がワンくなった。そうやってもできる。あ、できた。